ここに筋がずっと入っておりますので、ここにちょっと切り込みを入れます。はい、で入れてこの筋を持ってずっと引っ張ります。もうちょっと滑る。はい、取れました。うん、同じように続けてください。使ってる包丁は出刃包丁ですね。はい、これ普通のね万能包丁でも構いません。はい、切り込みを入れて、はい、でそしてご覧のように筋を出刃包丁でこそげ取ります。はい、あ、ちなみに今回のですね春巻きは3人分を想定してます。はい、はい。